おはようございます。金ちゃんの野菜作り第18弾です。今回はいいことを教えます。バターナッツかぼちゃは売れすぎです。自分でもこんなにバターナッツかぼちゃは売れるんかとびっくりしているぐらいです。それで売れ筋を1週間グラフにしてみました。バターナッツかぼちゃは今4店で販売しています。そのうち2店の販売状況をグラフにしました。7月18日から7月24日の1週間の売れ行き状況です。2店とも1日の平均売れ数は10個、1週間の売れ筋2店の合計が144個売れました。かぼちゃってなかなか売れないのにすごいですね。これは同じようなグラフです。かぼちゃってそんなに売れるんですかって聞かれるんですけど、これは実際に売った実績をグラフにしたものです。販売による効果がやはり絶大ですね。やっぱり作ってるだけではダメなんですね。いい商品を作って頑張って売ることこそ大事なんと思います。それでは引き続き実際のバターナッツかぼちゃがなってる状況をご覧ください。これたくさんなってますね。よーく見たら7個なってます。本当に小さなスペースに7個もなっているんです。バターナッツかぼちゃの種を売ってるメーカーさんで鈴なりバタコさんというぐらい鈴なりにバターナッツかぼちゃはなるんです。だから農家にとっては本当に儲け商品だと思います。左はバターナッツかぼちゃの花です。右の方はだいぶ大きくなってきた状況です。花が咲いて小さい実をつければもうすぐ大きくなるんですね。これを繰り返しますので本当に効率の良い野菜だと思います。この商品を売るには一苦労も二苦労も努力が必要です。このようにして立派に育ったバターナッツかぼちゃを運搬車で回収しました。1回だいたい250個ぐらい乗るんですけども、それ4回往復しましたので約1000個です。金ちゃんそんなに作って売れるのとよく言われるんですけど、売れるのじゃなくて自分から売っていくんです。自分から行動を起こさないと商品は絶対に売れません。そして収穫したかぼちゃは一個一個きれいに拭いて、それから熟成させます。最初はねヘタがちょっと緑色で柔らかいんですけども、業務用の大型扇風機を24時間、回して乾燥させると切り口がカチカチになります。ここまで乾燥熟成できたらもう販売できます。念のために嫁さんに一個料理してもらいました。もう十分熟成が完了していました。おいしくいただくことができました。それでは販売の準備をしたいと思います。これで OK です。
金ちゃんバターナッツかぼちゃに変なのついてるけどこれ何って言われるんですけど、これね、本当はライバルがたくさんいてるので教えたくないんですけどね、実はこれがバターナッツかぼちゃを売る方法なんですよ。考えてごらんなさい。何もなければこれはひょうたんと違うかと言ってね、一人も買ってくれないんです。レシピをつけると効果絶大です。レシピには A4 サイズの紙を使っています。美味しそうな料理を3品から4品載せています。これは特にかぼちゃのスープです。かぼちゃのスープって夏美味しいんですよ。野菜作ったので店に並べて、あとはお客様に任せてはダメです。お客様は信者、お客様の意見を聞いてお客様の気に入るようにしないといけないと思います。売れ続けるためにはお客様を信者にしないとダメですね。野菜でなくてはダメなんです。金ちゃんのお客様、野菜でなくてはダメなんですとお客様に言わせるぐらいの販売をしなくてはなりません。これはうちの嫁さんが料理してくれたバターナッツかぼちゃのスープです。1個から8人分ぐらいのスープができます。鍋に入れてまま冷蔵庫で冷やして、欲しい時に取り出して飲んでいます。この暑い夏、冷えたスープは最高ですね。毎日このスープを飲んでるんですよ。もう全く飽きがきません。毎日でも美味しく召し上がることができます。皆さんもどう